高校を卒業して数年が経った。スマホで誰とでも一瞬でつながれる時代。世界は前に進んでいる。なのに俺の中の時計だけはあの卒業式の朝から止まったままだ。カズマもシュウも、そして俺もそれぞれの場所で社会人として理不尽な現実に揉まれながらもなんとか必死に働いて生きている。お疲れ。乾杯。乾杯。乾杯。いやもう限界。今日さ、客先に出す大事な提案資料完璧に仕上げたのに、ここのフォントが気に入らないって1時間説教だぜ。フォント、内容じゃなくてフォント、何でもいいだろ。待て、客に出す資料だろ。お前何のフォント使ったんだよ。で、親しみやすさをアピールしようと思って。創英角ポップ体。怒られて当然だろ。お前が 100% 悪い。ビジネス文書でポップ体は。カズマ、さすがにそれは擁護できないよ。目立っていいじゃんか。少しは慰めろよお前ら。でも理不尽な環境はわかるな。うちの部署まだファックスだし。ファックス、生きてたんだファックス。システム改善を提案したら前例がないって却下されて、30分かけて論理的に説明したら職場で少し浮いちゃったよ。そりゃ自覚あるのか。ははは。お前ほんと変わんねえな。高校の時も先生に理屈こねて怒られてたろ。カズマだって変わってないよ。先生のモノマネして補導されたのに、今は会社で説教されてるんだから。あれは俺の完成度が高すぎたんだ。ヒロだって爆笑してたじゃん。笑ってない。笑ってた。めちゃくちゃ笑ってた。シュ、笑ってたよな。うん、少し笑ってたよ。まあちょっとだけ。はあ。でもさ、俺たちもすっかり大人になっちまったな。最近周りもどんどん結婚してさ、家とかローンの話ばっかでなんか置いてかれてる気分になるわ。他人のペースに惑わされる必要はないんじゃないかな。出たよ週のひもて論理。顔はいいんだから合コン行けって。僕は不確定な恋愛に時間を割くのはちょっと。ほんと両極端だなお前ら。で、ヒロはどうなんだよ。浮いた話ない。即答。せめて3秒くらい考えるふりしろ。即答するときって大体図星なことが多いよね。分析すんな。まだあの子と引きずってんだろ。別に。ほら図星、お前このままだと一生独身のひねくれたおじさんになるぞ。余計なお世話だ。よし決めた。今週末俺が合コン主催。ヒロのリハビリのためだ。いらん。週も強制参加な。なんで僕まで。文句は却下。話は終わり。すいません、生ビールおかわり。こいつらだけは何も変わらない。それが少しだけありがたかった。その週末カズマの強引なセッティングにより俺たちはなぜか合コンに参加させられていた。ソアラちゃんってミステリアスで気になるな。趣味とか何なの？趣味は5次元ポシェットの中身を考察することかな。昨日はもしもタケノコプターのバッテリーがリチウムイオン電池だったらって論文を書き上げたところ。スケールでかいね。ソアラはいつもそんな感じ。でも面白い子なんだよ。ねえ、シュウ君は趣味とか何なの？趣味か。最近は黎明期のインターネットコミュニティのログを解析して当時のネット文化の変遷をたどるのが面白いかな。テキストサイトとか懐かしいだろ。じゃあ家のパソコンも早くできる。この前お母さんが通販サイトで固まるって怒ってたんだよね。あ、それはメモリか CPU の問題か、あるいはブラウザのキャッシュかも。メモリ CPU、 何それ、新しいお菓子。カルーアミルクピッチャーでお待たせしました。なもん誰が頼むんだよ。私。もうこの席カオスすぎる。ヒロさんってすごく真面目なんですね。今日は楽しいですか？うん、まあ。でも
みんな楽しそうだからそれでいいんじゃないか。でもちょっと強引に決められた飲み会だったから、もしヒロさんの都合が悪かったら申し訳ないと思っちゃってて。いや、来たくなかったら無理やり帰ってたから大丈夫だよ。せっかくだしね。あのね、ゆいが私の服を合わせてくれたんだよ。褒めて褒めて。私は本当にちょっとだけだから。いいな、ひなたちゃんとゆいちゃんに挟まれて。私の方が先輩だもん。そんな。ヒロってほんとモテモテだよな。そうなの。ヒロくんってモテるの。ちょっとやめろって。カズマもいい加減落ち着けよ。なんだよ、シュウまで味方してくれないのかよ。あ、ヒロさんの右に日向さんとユイさんがいる。あれはトライアングルコミュニケーションというやつですな。3人が同時に喋って相互理解を目指してるに違いない。ゆい、次は何飲む？私は甘いのが好きだからこれにする。じゃあ私もそれにする。わかった。日向とゆいの分ね。カルーアミルク、ピッチャーで2つお持ちいたしました。さっきも来なかった。今度は両手で。ここから2時間後。お姉ちゃんって呼んでよ。えへへ、お兄ちゃん。違う、お姉ちゃんだよ。難しいよ。ほら言う練習しよお姉ちゃん。う。違うよ、こうやって指さしながら言うんだよ。ゆいのテンションおかしくなったな。なんか様子が違う気がする。でもまあこういうこともあるか。そしてその日の夜中1時半ごろ。ねえヒロ、眠くなっちゃった。なあ、シュウもボーリング行かない？ああ、俺はパス。なら私もそろそろ。まあそんな日もあるよな。今日のお礼に駅まで送っていくよ。と言いつつ気づいたらみんなボーリング場にいた。そして全員思いっきり楽しむ。おい、またストライク。すごいすごい。シュート回転にしないとダメだって。ふっふよっしゃ、俺だって負けてられないぜ。カズマさんはどうあがいても60点以上出ない呪いをかけましょう。ひどい。なんでだよ。しょうがないじゃないですか。運命なんですよ。でも楽しいからいいじゃん。もっと投げようよ。そうだな。まだまだ夜はこれからだぞ。こんな感じで盛り上がっていた。深夜、俺の部屋。激しいゲームオンと3人の声が響く。先日発売された格ゲーの最新作、デビルストライカー3。それを口実に上がり込んできた親友2人と深夜までバカ騒ぎをしている。食らいやがれ、必殺、デビル、クラッシュ。はい、残念。全部読んでるって。嘘だろ。今の絶対入っただろ。なんで新作はこんなガード勝てえんだよ。お前がアップデートされていないだけだ。発生フレームが遅くなっている。くっそ、無印の時は最強のハメ技だったのに。あはは。お前、高校の文化祭の時もそればっかやってたよな。山田電機の体験版な。めちゃくちゃやり込んだぜ。ああ、あの時からお前のガードの甘さは全く成長していない。過去のデータ引っ張り出してくんな。じゃあ俺の代わりにやれよ。断る。お前の負けを見ている方が有益なデータになる。データ？俺はデータか。はい、終わり。俺の勝ち。嘘だろおう。もう一回、絶対もう一回。お前、さっきから同じことしか言ってないぞ。こういう時間だけは余計なことを考えずに済んだ。しばらく後、ゲームを終え、3人が缶ビールで一息ついている。ぷはー、騒いだ。すっきりした。お前だけだろ、すっきりしてんの。同意する。2人の視線が俺へ移る。なんだよ。別にヒロ君が最近元気がないなって思ってただけですよ。まあでもさ、そんな新規臭い顔してると彼女の一人もできねえぞ。俺みたいにモテたいなら。自分が彼女いない歴イコール年齢なのを忘れたのか。てめえ
今それ言うな。空気読めよ。力なく笑う。うるせえ。ほっとけ。別に大したことじゃないって。とか言ってまたあの写真見てぼんやりしてたんだろ。俺知ってるぞ。埃まみれのアルバム整理してるの見たしな。あれから何年だ。仕方ないだろ。伝える機会なんてなかったんだから。確かにな。あの引っ越しは唐突だった。まるで嵐のように。柊の冷静な言葉が逆に胸に刺さる。あの日の駅のホームで遠くなっていく背中、振り返ることもなく何も告げずに去ってしまった彼女。カズマは重くなった空気を振り払うように勢いよく立ち上がった。缶ビールを一気に飲み干し、ポンと空き缶をテーブルに置く。そんな締めっぽい話はこれでおしまいだ。どうせなら建設的な話しようぜ。ヒロの恋愛市場価値とかさ。誰がお前に恋愛市場価値判定されたいと思うんだよ。いやいや、結構需要あるぞ。お前みたいなイケメンで頭脳派タイプは。論理的根拠がない主張はやめておけ。うっせぇわ柊。お前こそ需要ゼロだろ。ふん。とにかくだな。カズマは再び俺の方を向いて真剣なようで言ってどこか茶化すような表情を作った。もし吹っ切れたらちゃんと報告しろよ。合コンならいつでも企画してやるし。お前好みの清楚系とかギャル系とかタイプ別に揃えてやれるぜ。カズマ、俺は呆れたような、それでいて少しだけ救われたような複雑な表情を浮かべた。柊は目を伏せて小さくため息をつく。カズマの軽率な発言にも俺への思いやりが見え隠れしていることに気づいていたが、あえて何も言わなかった。休日の昼下がり、窓の隙間から入り込む秋風の冷たさと部屋を満たす静寂がどうしようもなく息苦しかった。ふとした瞬間にどうしても君の面影を探してしまう自分に気づいてから、一人でいる時間がやけに長く感じる。朝目が覚めて無機質な天井を見ていたら、なんだか息が詰まりそうで、だからじっとしていられなくてあてもなく車を走らせた。行き先はどこでもよかった。コインパーキングに車を止めて歩いていく。石畳の坂道、古い家並み、潮風が吹き抜けていく。古びた石畳が続いていて、両側に小さな家が並んでいる。路地の奥で猫が一匹、こちらを一別して消えていった。すれ違う人たちは皆誰かと一緒だった。家族連れ、カップル、友人同士らしい女の子たち。誰もが当たり前みたいに誰かの隣で笑い合っている。俺だけが一人だった。立ち止まって静かに海を眺める。ここには来たことがなかった。でもどこかで見覚えがある気がした。いや、本当は当てなんて最初からあったんだと思う。高校の頃、放課後の教室、ルカが雑誌の切り抜きを見せていった。ここ絶対いつか行きたい。石畳の坂道があってさ、海が見えるカフェがあって、猫がいっぱいいるんだって。桜の季節か紅葉の季節に絶対行ってみたいな。目を輝かせて話す君の顔が今も鮮明に脳裏に浮かぶ。一緒に行こうよヒロも。そう言ったあいつに俺はいいなとか行こうぜとか、そんなことを当たり前みたいに笑いながら返したはずだ。それがあの日最後になるなんて思わずに、カズマも柊もそれぞれに社会の波に揉まれ前に進んでいる。なのに俺の中の時計だけはずっとあの別れの日の朝から1秒も進んでいない。連絡すら取れないまま迎えたあの卒業式の朝、俺は君への誕生日プレゼントを用意することすらできなかった。いざルカを目の前にしても気の利いた言葉一つ出てこなかった。手ぶらでただ突っ立って君を見送るしかできなかった。分かってる、全部分かってる。でももう遅いんだ。冷たい海風が右手をすり抜けていく空っぽの手だ。あの朝からずっと
俺の右手は何もつかめないまま空っぽのままだ。あの頃の俺たちにはどうすることもできなかった。それでも考えてしまうんだ。どうすれば今もこの町に二人でいられたんだろうって。どうすればあの石畳の坂を一緒に歩いていけたのかな。長い沈黙。波の音だけが静かに響く。どのくらいそこに立っていたんだろう。日が少し傾き、風が冷たくなっていた。コロコロと乾いた音が響く。不意に俺の足元へ白くて丸いものが転がってきた。子供の遊びこぼした少し日に焼けた野球ボール。ゆっくりとしゃがみボールを拾い上げる。顔を上げると少し先に小さな男の子が立っていた。罰が悪そうに肩をすくめてこちらを見ている。かわいいやつだ。手首を返し子供に向かって軽く投げ返す。なんでもない、ただそれだけのことだ。なのにボールを手放した瞬間、手のひらが少しだけ軽くなった。この空っぽの手がやっと何かを渡せた気がした。小さく息を吐き出したその直後、ナイスコントロール。